彼女の脳内お前です。彼氏だろ。痛いな。何やってんの。ね、今流行ってんだからやらしてよ。やるなら彼氏の脳内だろ。あ、そっか。彼氏の口内です。きったねえな。口内じゃなくて脳内でしょ。俺、そうだったっけ？わざとらしすぎやろ。真面目にやる気ないならやめなよ。俺だからしゃあないです。腹立つな。お金がもうないです。いつものことじゃん。貧血な状態です。そうだね。そこであなたに相談です。何よ。お小遣いください。そこは普通に言うんだ。カエルが好き。お小遣い。いくら50万。おアホか。